ご視聴いただきありがとうございます。重機で氷割りして水たまりはなくなったんですが、はいね、こちらちょっとマンホールちょっと詰まってるみたいなんで穴開けていきましょう。これでね、いきます。はいね、はい。なんか蓋にもしかしてこれプラスチックついてるから、あんまりこんな穴開けしたらまずいんでしょうかね。ちょっとマンホールに詳しい人いたら教えてくださいね。ちょっと今貫通しないっていうのがね分かりましたんで、もしかしてはい、断熱の材がついてるのかなと今心配になりました。はい、ということでマンホールに詳しい人いたら教えてください。以上ご視聴ありがとうございました。